所を持って行ってください。はい。このビブスは最後まで自分が持って管理してください。相手チーム着たり脱いだりして調整をしていきますので、はい。ですから黄色いのを着てきちゃダメです。ね、黄色いの着てきちゃダメです。脱いでくれましたね。ありがとうございます。はい。では今日は2面こちらの A コートと反対の D コートで人数30名、となっておりますので、2回やって1回休みのパターンですね。2回やって1回休み。1セット5分で回しますので、10分やったら5分休憩みたいな感じで、いつもよりのんびりできると思います。相手時は3面でフルにやりますけど、では説明は短くね、渋谷さんに言われますが、初めての人は手を挙げてください。はい、手を挙げて、いいですね。拍手お願いします。ね、初めての方、お名前どうぞ。江川さん。はい。サッカー経験は中学まで。ありがとうございます。はい、どうぞ。安川さん、サッカー経験は中学、大学まで。はい、そして石田さん、サッカー経験は小学校の時ね、はい、先ほど言いました。小学校は経験あると言いません。初めての、はい。皆川さん、サッカー経験は経験者ですね。それはやばいです。初めてが、はい。小泉さんはサッカー経験。会社のフットサル。はい、どうぞ。新井さん、サッカー経験は小学校からずっとやってますね。はい、あとはいませんか、初参加の方。ね、はい、初参加の方ですか。はい、お名前は鈴木さん、サッカー経験は高校までやってます。ということでですね、こちらのクラス、初心者の女性のためのクラスですので、経験者はパスをしっかりノーミスでつないであげてください。ね、で、ビギナーに対してのプレッシャーをちょっと柔らかくしてあげて、上手な方にはちゃんとディフェンスしてあげてください。で、初心者の方、ミスしても気にせずに、ね、のびのびとやってくださいね。全部サポートします。ね、激しくシュートを打たないように。シュートはインサイドで流し込むようにね、ゴールで。全員で崩して、全員で守ってください。ゴール前に残るのは禁止です。速攻禁止。はい。以上ですね。もっとやりながらやってきます。はい。いいですね、小林さん。はい。では、固まってください。女子は女子で固まってください。2人しかいませんね。じゃあ、そのままでいいです。早速、では6チーム作りますので、番号を言って